皆さんこんにちは、千葉ドール工房です。ドール部屋を作る日記の14回目となりました。今回はですね、こういった小物をたくさん作りまして、ドール部屋に飾っていこうと思います。それでは始めましょう。ホームセンターでこういう面白い形の棒がありましたので、こういったものを使って糸車を作っていこうと思います。糸車の車部分、車輪部分はこちらの使ってない小刃処理用の丸いものを使っていこうと思います。小刃処理っていうのはですね、革の側面ですね、を処理するときに使うんですけど、いつも棒状のを使っちゃってこれ使ってないので、ちょっとこれを使ってみようと思います。こちらダイソーで買ったメタリックカラーをですね、塗った額縁ですね、前回やったやつなんですけど、それにですね、吊るせるように歯車パーツを革でね、こうネジで直止めしております。同じくメタリックペイントで、こっちはまあホームセンターで売ってる方のペンキで塗ったんですけど、その真ん中にですね、こういったお花と歯車の金具を使ったモニュメントをつけています。こういったものの作り方、単発動画もありますので、もしよかったら見てみてください。こちらも新しく買ってきた額縁なんですけれども、立てる用でしたので、吊るす用に改造してあります。だるま缶っていうビーズ金具を使ってますね。大きい方の穴にネジ止めして、小さい方の穴に C 缶で鎖を止めてる感じです。普通の額縁金具だと大きすぎるので、こういったビーズ用金具などを流用していただけると、すっきりした外観になりますね。うちの工房は製品を作るときにこういった感じのドロー系ソフトで製図しちゃって作ってるんですけど、今回はですね、額縁に入れる写真とかをこういった感じで並べて印刷していこうと思います。これは前撮ったセピアとか白黒の写真ですね。スチームパンク部屋にちょっと貼っていこうと思います。で、こちらは魔法陣ですね、ネットで適当に拾ってきたやつなんですけれども、こういったものを印刷して額縁に入れて飾っていこうと思います。で、印刷なんですけど、こういったクラフト紙っぽい色のものを使ってみようと思います。はい、印刷が完了しました。こんな具合で結構ね、クラシックな感じに仕上がっています。この後こちらを切りまして、額縁に入れていこうと思います。全ての写真やイラストを額縁に入れてみました。もともとがこういったクラフト用紙なので、結構質感がいい感じに仕上がってますね。で、白黒写真なんですけど、元が茶色い紙ですので、こういったもともとのデータがセピアのものと総遜色なく作ることができますね。なので結構おすすめです。セピアの、まあ、画像データがなくても下の色さえ変えてしまえばそれっぽい写真にできますね。久しぶりに買ったもの紹介ですね。おとといですね、ニトリに行ってきて、クリスマス用品がいろいろあったんですけれども、その中の一つになります。こちらなんかアンティークなキャンドル立て、食材ですね。こんな感じで結構大きいので、そうですね、20センチぐらいありますので、 MDD 用のちょっとね、家具としていいかなと思って買ってみました。上はあれですね、金属がついてます。ろうそく立てなので。で、前作ったですね、こちらの魔法陣をこう入れてみて、なんか魔法錬成する時の台みたいな感じにしようと思います。あとこれですね、完成した糸車ですね。こんな感じで足をつけて糸車っぽいやつをつけてます。あとちょっとしたね、こう糸車つけてますね。で、あとはこういった洋梨の、まあ、100均で売ってるやつですね。前買ったカゴに入れてちょっと飾ってみようかと思います。このカゴもちょっと加工するつもりです。以前買った100均のカゴのですね、こちらの取っ手を抜いちゃってニスを塗った感じですね。割とかっこいい感じの茶色になりましたね。塗ったのはこちらのダイソーで売ってる水性ニスになります。これ結構、まあ、聞いていただければわかるんですけど、水っぽいので、こういうギザギザしたものに塗るのが楽ですね。そこまで濃い色にはならないんですけど、塗りやすいと思います。逆にセリアで売ってる方はドロドロしてますので、隠蔽性は高いんですけど、こういうのに塗るのは厳しいと思いますね。こちらは
平面な板とかに塗るのにおすすめです。テカテカして綺麗なんでね。こちら製作した色付きのカゴにですね、普通のこういったレースをですね、入り口に貼っていこうと思います。こうすることですごくね、なんか果物入れっぽくなると思うのでやってみようと思います。餃子の耳のひらのようにですね、ちょっと畳んであげてボンドで留めている感じです。で、固定完了ですね。で、前ダイソーで買ってきたこのフルーツの模型を入れてあげて完成ですね。家具を作ってみましたので簡単な紹介ですね。じゃあ100均で売ってるようなちょっとした入れ物なんですけど、そちらにこういったね、木の棒を立てかけまして、こういう額縁金具といいますか、吊り下げ金具みたいのをつけた感じですね。で、チェーンを適当に伸ばしてる感じです。で、これは何かと言いますと、こういう魔法の杖とか槍とか長物を置き場にしようと思ってます。まあ、こんな感じでね、やっていただければ、こうこの鎖がないと表側に倒れちゃう可能性があるのでつけてますね。で、一応ロックしてるみたいな体でこういった鍵のチャームとかもつけてます。地下1階部分も改装しましたので少し紹介させていただきます。まずですね、こちら側の壁がかなり、まあ、殺風景だったんですけれども、先ほど制作しました写真ですとかモニュメントを追加させていただいてます。で、ね、こういった簡単な鎖の飾りみたいのもつけてます。で、この上に上がる部分もちょっと寂しかったので、こちらのね、拳銃のモニュメントを移動させたりとか、あと画鋲の部分ですね、こちらの部分マグネットなんですけど木製のタイプに変えたりとか、いろいろ改装してますね。あと、こういうなんかジャラジャラしたものがついたりですとか、まあ、こちらも徐々にね、もっとパワーアップできればなと思います。この後はついにこの上部分ですね。ここは地下1階なので1階部分の紹介になります。暫定的にではありますが、今まで制作しておりました家具類や小物類を設置しましたので紹介していきたいと思います。今レナさんちょっと採寸でこんな感じになっちゃってますけど、サイズ感だけ見ていただければと思います。こちら制作したチャームをこう改造しまして作った鳥かごや、もともとこういう大きい鳥かごとかを鎖で留めてますね。この基部の部分がナス管になってますので、好きな場所に付け替えが可能な感じです。で、これさっき作ったやつですね。で、こちらも以前作った魔導書類ですね。で、瓶とかも並んでます。このタンス類はですね、固定してないので、まあその時の気分で場所を変えれればなと思います。で、買ってきたニトリのやつも魔導書と言いますか、あれですね、魔法陣をつけたんですけど、なんかこれが座りがいい感じなので今乗っけてます。で、椅子ですね、今はまあ機械のドールが乗ってますけれども。で、こちら糸車とかマネキンですね。で、糸車に合わせてこう木綿を置いてますね。で、こちらは流木みたいなものをこの紐で結んで暖炉のね、燃料みたいにしてます。で、こちらも先ほど作ったフルーツ入れですね。で、奥の方にはまだつけてないんですけど、この額縁のモニュメントですね。で、奥の方にもまあいろいろ並んでます。今のところ、あとまあ作った武器とかも並べてる感じですね。今のところこんな感じで、まあ、暫定的にですけど完成っていう風にしたいと思います。今後いろいろまた買い集めたものをですね、作ったりしたものを並べていきましたら更新できればと思います。それでは長かったんですけど、ドールベア制作日記もここでまあ一区切りとなりますので、またいつか更新ができましたら動画を作っていこうと思います。それではまた。